ばんは。あ、こんにちはか。こんにちは。ありがとうございます。マスラディさん、たくさんの評判のたくちゃん、ありがとうございます。西西、こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。ももパパさん、ヒョウガのタコちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。雨が続いて蒸し暑くて半袖着たくなるよね。はい、本当に今日めっちゃ暑かったですね、うん、今日福岡はようやく雨じゃなくて晴れで、結構暑かった。暑い。今何度だろう。今 23.2 度です。お部屋の温度暑い。21度ぐらいがちょうどいい。こんにちは。お疲れ様です。こちらこそ。皆さんお疲れ様です。水曜日お疲れ様です。こんにちは。くまねパパさん、ヒョウガのタコちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。こんにちは。きよ兄さん、ヒョウガのタコちゃん、ありがとうございます。ちょっとテロップ書かせていただきます。18時。10分から チアダンスします。ビックリマーク、よいしょ。よろしくお願いします。こんにちは。ありがとうございます。リクさん、ハートたくさんありがとうございます。北海道は寒いです。そうなんですか。羨ましいです。いいなー。ちょっと夏は北海道で、冬は沖縄に行きたいです。暑い、うん、まだ4月24日まだ春なのに、こんなに暑いなんて。元気で何よりです。はい、皆さんも元気ですか。新之助さん、ヒョウガのタコちゃん、こんにちは。こんにちは。まんちゃんの名前なんていうの。はい、この子の名前はチャムって言います。チャムちゃんです。茶色くてムクムクしているからチャムにしました。漢字は茶色に夢って書きます。今日も可愛いですね。そんなことないです。今日も配信見に来てください。ありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。東京は18度ぐらいでした。東京はまだまだ寒いですね。18度。うん、まだちょっとカーディガンとか羽織るものが必要ですね。うん、福岡暑い。福岡暑い。もう沖縄とかだったらもうもっと暑いんだろうな。26度とかかな。で、紫外線も強くなってきてて、いやー、なんかロック画面にこう紫外線の数字を表示してて、なんか10段階のやつなんです。それで今日は6で結構強い。昨日とかまで2とか3とか4とかだったのに、今日急に6で紫外線が今日強くて、もう焼けたくないのに、うん、だってたくさん日焼け止め塗って日傘で投稿してます。キンさん、ヒョウガのタコちゃん、ありがとうございます。こんにちは。ちくわドーナツさん、バラありがとうございます。今日はツインってかわいいね。わあ、ありがとうございます。ツインテールにしてみました。ちょっと違和感があります。こんにちは。こんにちは。関東は寒いですよね。あ、やっぱり寒いですね。皆さん体調管理気をつけてください。こんにちは。こんにちは。紫外線予防、女子力高い。わ、ありがとうございます。ちょっとこうやって日焼け止めとか塗らないですぐ真っ黒になっちゃうので、うん、いろいろもうたっぷり日焼け止め塗って、そう、コストコで日焼け止め2パックセットがあって、でそれをもうコストコで4つぐらい買ってるので、8個ストックがあります、日焼け止め。8個あるので、あれ8個、たくさん日焼け止めストックあります。こ
こんにちは、こんにちは、こんにちは、たくさんのこんにちは、ありがとうございます。ヘカッチュバのイノハです。どうぞよろしくお願いします。よいしょ。こんにちは、シノンさん、ヒョウガーのタコちゃん、ありがとうございます。なんか今日ちっちゃい気がする。よいしょ、ピピピピ、よいしょ。コンペイトーさん、たくさんの星ありがとうございます。こんにちは。今日なんか勘違いしてて、感じで今日学校がなんか早く終わると思ってたら全然、あと1限ありました。あったあった。うん、かおさん星ありがとうございます。今日3限で終わると思ったらなんと4限まであって、もう4限までだから16時何分かに授業が終わって、それで急いでちょっと電車で帰ったらちょっと絶対間に合わなかったので、お母さんに都市高速で送ってもらいました。そうだ、もうパソコンの授業も取っとってめっちゃ忘れとった。最初はパソコンの授業ね取らんどこうって思っとったんですけど、うん、なんかお友達みんなが撮るって言ったので、じゃあ私も撮ろうと思って撮りました。すっかり忘れてた。ガワさん、ヒョウガーのタコちゃん、ありがとうございます。こんにちは。お母さん頼りになる。はい、もうお母さん感謝です。いつもお世話になってます。ありがとう、はい、ありがとうございます。本当に、うん、あと今日ウォーキングの授業もあって、でハイヒールが必要なんです。それでハイヒールをちゃんとサイズとかも確認して、準備してたの、準備してたの。そしたら学校に着いたら、あれ、なんでって、準備したのにってなって、そしたら車に忘れとったみたいです。もう最近忘れ物が多くてもね、ちゃんとかん、ね、ちゃんと大事ですね、出る前にちゃんとバッグ見てあるあるあるみたいなね。なんか筋肉もりもりみたいなポーズになっちゃった。そう、ここトートバッグでいつも行ってます。こうやって、忘れ物が多い。もう入学した次の日にもう最初から筆箱忘れちゃって、もう全然知ってる子たちじゃないのにちょっとね、貸してっていうのもちょっと気まずくて、でも勇気を持ってちょっと一本貸してくれないって言って借りた記憶もあります。もう何してるんだろう。こんにちは、こんにちは、初見です。ゆたかさん、ありがとうございます。ひかちばのいろはです。配信見に来てくださいありがとうございます。せいじさん、ハートありがとうございます。坂の上の坂井さん、ひょうがんのたこちゃん、ありがとうございます。嬉しいです。せいじさん、ハートたくさんありがとうございます。金さん、ハートありがとうございます。坂の上の坂井さん、たくさんハートありがとうございます。準備は完璧なのにない話2回目。あ、そうなんですよ、もう準備はね、ちゃんと準備したのにいつも玄関か車の中に忘れちゃう。また困った。この前も日焼け止め忘れて、その前は日傘も忘れて、もう何してるんだって感じ。すぐ忘れちゃう、忘れ物ね、なくしたいな。チェックリストでも作ろうかな。坂の上の坂井さん、誰もありがとうございます。こんにちは、こんにちは、はじめまして、はじめまして。ね、この前は、この前っていうか昨日だっけ、月曜か、月曜はもうダンスの授業なのに、ね、忘れとった、あれ練習着。
こんにちは、こんにちは、お疲れ様です、お疲れ様です、ありがとうございます。ピカチュアニルハです。先生よろしくお願いいたします。はい、お仕事中にこっそりと、おお、のきちゃんさん、こっそりとバレないように気をつけてください。ありがとうございます。こんにちは、ゆうたおこさん、ハートありがとうございます。しょうさん、お疲れありがとうございます。もう皆さんもお疲れ様です。こんにちは、こんにちは、たくさんのオープンありがとうございます。こんにちは、チキンです。たまちゃんさん、はじめまして、こんにちは、ひかちばのいろはです。どうぞよろしくお願いします。これから帰宅します。また後ほど、みきみきさんお疲れ様です。はい、また後ほどよろしくお願いします。仕事頑張ってください。日常の星ありがとうございます。ちょっと待って、そうですね、うん、よいしょ、しおさん音符ありがとうございます。たくさんありがとうございます。安定の可愛さ、全然そんなことないです、ありがとうございます。ジョナさん、虹色の星ありがとうございます。こんにちは、こんにちは、めちゃくちゃ可愛くて一目惚れしました。タマちゃんさん、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。108番にいろはっています。もう嬉しいです、ありがとうございます。あ、今日も顔が熱い、熱い、あ、普通に暑いからかな、 23.3 度って暑い、暑い。一応一応半袖だけど、ね、夏、ね、夏耐えれるかな、本当に。もう30度ね、30度とかなったらもう何もしたくなくなっちゃう。もう夏やだ、夏やだ、冬の方が好きです。うん、でも朝はまだ寒いですね、うん、朝と夜は寒い。ナーラブさん、初見です、ありがとうございます。108番のいろはって言います。よろしくお願いいたします。こんにちは、こんにちは。シゲアンさん、ケンツーさん、こんにちは、ありがとうございます。よいしょ、18時10分からチアダンスします。テロップを置かれようかな。ピピピピピタン、よいしょ、18時10分からチアダンスです。室内で、室内でもう半袖だから暑がりなのは分かります。あ、やばい、バレちゃった。そうなんです、もう夏は暑がりで冬は寒がりですね。もう極端、すぐ暑くなって、すぐ暑くなってすぐ寒くなる。なんで？よいしょ、うん、すごいすごい周りの気温に太陽が振り回されますね。よいしょ、なんか狭い。よいしょ、ちょっと近づけます。初見です。七姉妹さん、初見です。ありがとうございます。108番のいろはです。配信見に来てください。ありがとうございます。よろしくお願いします。すいませんが、初見ですので、できれば自己紹介をお願いいたします。はい、わかりました。はい、108番のいろはって言います。2005年12月8日まで、AKB48 さんの創立記念日、AKB48 さんの劇場が誕生した日です。すごい運命を感じております。そして18歳、大学1年生です。高校生の時にチアダンス部に入っていたので、チアダンスが好きです。どうぞよろしくお願いします。今日の18時10分からチアダンスをするので、ぜひ見てください。よろしくお願いします。いろはとっ
パシュートいろは、お願いします。あ、福岡県出身です。初見じゃないけど、初見だけど初見じゃない気がします。七島丸さん、こんにちは。もしかしたら、あ、お会いしたかもしれないです。 STU48 さんと SKE48 さんのオーディション受けてました、去年。はい、こんにちは、こんにちは。初見です、マーチさん。こんにちは、こんにちは。ひかじわのいろはです、よろしくお願いします。じゃあと言ったら、基本はポニーテールですか。あー、そうですね、ポニーテールですね。ちょっと今日はツインテールなんですが、ポニーテールか。あ、でも私のところはお団子でした、うん、こうお団子ポニーテールしてくるくるってやって、くって、で前髪全上げでした、うん、それはあのチアダンスでこうくるくるって回る技があって、それが髪の毛がプシプシプシって当たるのでポニーテールでもパンパンパンって当たっちゃうので、うん、もうお団子でギュッてガチガチにしてました、うん、懐かしい。頑張ってるかな後輩ちゃんたち。こんにちは、元気かな。こんにちは。髪は染めたことありますか。髪染めたことないです。もうずっと黒色です。これからもずっと黒髪でいようと思います。染める予定はないです。あ、でもウィッグ持ってます。ウィッグ、カツラ、カツラ。なんかボブ金髪、そこまで派手じゃないクリーム色のボブと、え、金色だっけ。ボブとピンクのロング持ってます、うん、でもそれでお出かけしたことは、あー、うん、ピンクのロングはハロウィンの時でつけましたね。ピンクのロングとポリスを着て、うん、ハロウィン。大人っぽいな。ヒゲさんなんて全然そんなことないんですよ。ありがとうございます。もうすぐもう忘れ物が多くて、ね、ちょっとね。こんにちは、こんにちは。てちてちさん、こんにちは、こんにちは。パパパさん、こんにちは、こんにちは。リカルドさん、こんにちは。ポッポやしまちゃんさん、まー、あ、さん、水の音さん、こんにちは、こんにちは。キャカチバのイボハネス、よろしくお願いします。川沢星ありがとうございます。虹色の星もありがとうございます。マサさん、こんにちは。じゃあ18分からチアダンスします。じゃあ頑張るぞ。今日はもう朝から、うん、一元からマナーの授業でもう堅苦しくて、ああもう堅苦しかったです。マナーの授業、まずはマナーの歴史から学んでって、マナーとは何かみたいな、マナーとは何か、作法とは何か、なぜマナーを守らなきゃいけないのかみたいな感じの授業でした。うん、疲れた。あとお辞儀の練習だったりも、ね、こう角度を揃えたりしました。角度45度、とりあえず45度のあれお辞儀をねしました。お水補充します。お水がなくなっちゃった。ヒルブライアさん、ハートありがとうございます。いつも何歳くらいに見られるの。そうですね、何歳ぐらいに見られるの、あんまり何歳とか言わないので、あ、でもちっちゃい頃は、もうちっちゃい頃から背がちょっと低めだったので、結構、ね、小5なのに、あ、小学5年生だった時にお姉ちゃんの高校の文化祭に遊びに行って、で何年生って言われて、5ってやったら、え、5歳なのみたいな勘違いされちゃって
構、ね、下に乱れました。でも高校の時なんか美化委員をしてて、そしていろいろ準備してたらなんか1年生だったのになんか3年生と間違えられて、なんか2年生の私が1年生 で2年生の方からもうずっと敬語で話しかけられてて、そしたら私のこと3年生だと思ってたみたいで1年生なのにどっちでも見られることが多いです。どっちも見られることがありますね、うん、なんか友達と過ごしてたら結構、ね、なんか妹として見られることが多いですうん、ずっと過ごしてたら、うん、ちょっと妹みたいな感じで見られることが多いです。パザラゴさんオープンありがとうございます。まだ SNS、 あ、チャイーさんありがとうございます。シークさんこんにちは、こんにちは、ありがとうございます。アンパンチさんこんにちは、こんにちは、アンパンチ高千葉のいろはです、よろしくお願いします。あれですね、アンパンマンと懐かしい、アンパンマン、私はアンパンマンとしまじろうをちっちゃい時はずっと見てました。もうプリキュアとかそういうのに興味がなくて、うん、お友達はみんなプリキュアとかなんかそういう可愛い感じの見てたんですけど、私はアンパンマンとしまじろうであんまり、ね、プリキュア見たことなんかないんですよ、うん、仮面ライダーもよくわかんない、何見てたんだろう私何見てたんだろう、羊のショーとかスポンジボブとかも見てた、うん、こんにちは、こんにちは。今だと SNS とかデジタルマナーも重要だよね。そうですね、 SNS とかやっぱり、うん、大事ですね、うん、あとなんか今日は国と国のマナーとかも学びました。何々教の方は右手で握手するみたいなんか左手は汚いものとして扱われるらしくて、で右手でしか握手をしちゃいけないみたいなルールもあるそうです。うん、だからもし海外に行った時はそこの国のマナーとかも、ね、調べないといけない。あとチップのマナーとかやっぱり日本の私たちはないから、そういうのもやらなきゃいけない、うん、去年のハロウィンは魔人ブーのコスプレしたでよ。こういうクオリティ低い、あ、魔人ブーのコスプレ、あれだ、あ、なんだっけ、わかる、わかりますよ、ワンピースじゃなくて、はー、魔人ブー見たことあります。なんかこういう、あ、ちょっと書きたい、あ、わかるわかるわかる、なんかこんなこんな、あ、難しい、ここでここがチョビってなってるのですよね、あ、いいじゃん、ぽいぽい魔人ブー、え、何のアニメだっけ魔人ブー、あ、ワンピースじゃないか、ワンピースじゃない、なんだっけ、なんだっけえ、ワンピース、なんだろうありがとうございます、大人っぽいもん、わぁ、ありがとうございますでも逆になんかめちゃめちゃ仲良くなったら友達には逆に子供っぽいって言われる時もありますこんにちは、こんにちは、GGM さんこんにちは、ありがとうございます、108番のいのはです、よろしくお願いします。うん、星って言葉が出るとは思わなかった、あ、文字化けしちゃってる、いろはマナー完璧そうだし、いや全然完璧じゃないですよ、もうまだまだ知らないことばかりで、うんうんマナー検定とかあれそうで、ね、今度マナー検定取りたいです。
お姉ちゃんがマナン系って準一級持ってました。私も取りたいマナー、大人っぽい美人さと年下っぽい可愛らしいを兼ね備えていると思います。ありがとうございます。そんなに褒められて嬉しいです。全然ありがとうございます。恥ずかしい恥ずかしい。何年生で聞いてるのに5歳で受け取った方が天然かもしれない。そうですね、そのスタッフさん、その学生さんがそうだったかもしれないです。よしんさん星ありがとうございます。高校の卒業式はティアラつけたりした？つけてないです。そう、ティアラとかいろいろキラキラしたかったんですが、してないです。何したっけな、あれ卒業式の記憶がもうない。あ、思い出した、思い、あれ卒業式、あれ部活で集まって写真、あ、みんなで思い出した、思い出した、みんなでポンポン持って、みんなで、でそれでポンポンをこうみんなで円にやって、ポンポンをこう真ん中に集めて、ふんってふんって投げました、ポンポン。うん、なんかうちの学校校則が厳しくて、全然そういう髪型もこう、うん、二つ結びか、ここ肩から上の長さか、耳から下のところで髪をくくるかみたいな、3個の髪型しかできなくて、うん、あと坊主も坊主も、うん、うん、全然、うん、大学生、はい、大学1年生です。今年から大学1年生になりました。あ、そしてお友達と天神に、天神に行った、何したっけな、あれ何したっけ。待って、思い出して、私そう部活の子たちと集まって写真撮って、その後にまたクラスの子たちと合流して、あ、カラオケ、あ、カラオケだ、カラオケ、そうです、カラオケに、もうこんなに大事な思い出を忘れるなんて。カラオケに行ってピザパーティーしました、うん、ピザとケーキパーティー、いやー楽しかったですね、うん、うんうんうん、それカラオケ、うん、こんにちはこんにちは、ピタゴラスイッチ見てた、あ、ピタゴラスイッチ見てました、ピタゴラスイッチ、もう毎日毎日やってた、もういつも見てました。あー、持ちばきしちゃってる、なんだろう、初見です、ありがとうございます。で、デバさんこんにちは、やかちまの今田です。トシサさん、ノンタンさんこんにちは、あ、おじゃる丸とか、あ、おじゃる丸見てました、あ、懐かしい、おじゃる丸見てた、うん、じゃる丸、ドラえもん、サザエさん、ちびまる子ちゃん、クレヨンしんちゃんの辺も見てました。合格したら大阪に住みますか？はい、住みます。もうすぐ引っ越しちゃいます。もう引っ越す準備はいつでもできています。もうね、早く大阪行きたいね。合格できるように頑張ります。ツインテール可愛い、あ、ありがとうございます。久しぶりのツインテール。まだツインテールで学校行ったことないです。高校の時も一応ツインテールは校則範囲内だったんですけど、ツインテールしてる子がいなくて、クラス46人いたんですけど、うん、みんな同じ髪型でした。髪下、耳から下で一つ結びか、もうボブか。こんにちは、ドラゴンボールだよ、あ、ドラゴンボール、そうだそうだ、ドラゴンボールが魔人ブー、教えてください、ありがとうございます。そうだ、なんだっけ、7つのボールを集める話ですよね。うん、インドは左手は、うん、十の手とか言うよね。そうだ、インドだインドだね、そういうらしいですね、わかんない、ちょっとね、
下着ってね別に汚くないのに、うん、やっぱ国によって価値観とかありますよね、うん、え、大体合ってる、ドラゴンボール、あ、やったやったありがとうございます。大阪ではボケるとツッコむはマナーです。あ、そうなんですね、そんな大阪ではそれがマナーなんだ。じゃあボケるとツッコむを、ね、あれ師匠、誰かを師匠にさせていただいて、弟子になりたいですね、誰かの教えてくださいって。ありがとうございます、シャーリーさん、ありがとうございます、こんなにありがとうございます。アニメはあんまり見ないのかな、どうだろう、うーん、結構定番のアニメは見てました。マイナーなアニメは見てないですね。うん、あ、推しの子を、そう、漫画で、あ、そう、漫画派で、私アニメじゃなくて、なんか漫画の方が自分のペースでゆっくり読める、ゆっくり読めるから漫画が好きです。うん、アニメはね、もうすぐパッパッパッパっていっちゃうから、ちょっと、あ、待って、なんか置いてかれる気持ちになっちゃううん、漫画が大好きで、そう、推しの子を途中まで読みました。途中まで、最終話まで出たのかな、まだか。こんにちは、こんにちは。あとスパイファミリーも途中まで読みました。全部完結、読めた本は、読めた漫画が一つしかなくて、ちび、なんだっけ、ちびなんちゃら、なんかチャオの漫画を、ね、全部読めました。それ以外は途中で断念しちゃう。うん、ね、すぐ次の見ちゃうから。 NLB ファンですか。はい、もう NLB48 さん大好きです。もう48グループさんみんな大好きです。 NLB48 さんとの出会いは中学1年生の時に、こう YouTube 見てたら「ワドタピーポー」が流れてきて、それが出会いでした。まだまだ勉強中ですが、まだまだ大好きです。こんにちは、福ちゃんさん、こんにちは。大人になってもまだまだ知らないこと多いよ。そうなんですね、うん、やっぱり世界は、ね、いろんな知識で溢れているからすごい規模がでかくなった。ひどたらでさん、こんにちは、こんにちは、ありがとうございます。たけみかずちさん、こんにちは、こんにちは。しのんさん、オープン、ありがとうございます。 PNYDK さん、初見です、ありがとうございます。108番のいろはです、どうぞよろしくお願いします。福岡県出身です、よろしくお願いします。大学生、はい、大学1年生です。まだ今日で3週目、学校始まって3週目、まだ3週目じゃなくてもう3週目だ、はあ、早い、まだ入学したばっかなのにね。えだって2ヶ月前は高校生だったんですよ、まだ追いついてない。こんにちは、ひろこうしさん、こうしさん、こんにちは。大阪にいるのかな、今は福岡にいます、うん、でも NLB48 さんに合格したらもうすぐ大阪に飛んでいきます。ピューって、うん、もうすぐ大阪に引っ越します、合格できるように頑張ります。こちらありがとうございます。バロンさん、ビスホップさん、こんにちは、こんにちは。しわくまさん、こんにちは。ひかちばねのはです、よろしくお願いします。今日早いね、はい、今日は学校がいつもより一つ早くなったので、はい、でも本当はいつもより2つ早いと思ってたんです。三限で終わると思ってたら、なんと4限まであって昨日17時半に
配信するよってずっと言ってたから、ね、急いでお母さんに都市高で送ってもらって帰ってきました。ドタバタでした学校が近いところだったらいいんだけど、もう授業取ってたこと忘れとった何ばあさん、こんにちは。こんにちは。今年もハロウィーンで魔人ブーのコスプレしたいから、いろはちゃんは必ず NMB さんに入ってね。あ、袋井一郎さん、ありがとうございます。おお、今年も魔人ブー、見たいです。はい、もう頑張って高学歴で頑張ります。とりあえずまずは最終審査に行って、それからまた、ね、合格頑張ります。もう今は日々ボイトレとダンスの練習をしてます。ダンス遅くなったけど高校卒業と大学合格おめでとう。勉強頑張ってたんだね。ラブリー48さん、ありがとうございます。全然もう嬉しいです、ありがとうございます。あ、そう、勉強はそうですね、私の今行ってる大学はなんか勉強したところじゃなくて、なんだろう、なんかそういう私みたいにアイドルを目指す子たちだったり、モデルを目指す子たちだったり、声優を目指す子たちだったり、なんかそういう感じの芸能学校ではないけど、そんな感じの学校で、あ、そういう感じの学科で、そうなんですよなのでね、大学入る時はもう面接とそのオーディション、特待生オーディションだけで入りました。でその特待オーディションには A で合格しましたA は A が一番上です。やった、踊りましたね、チュアダンスとなんかいろいろメドレーにして踊りました。恥ずかしかった、緊張したもん。それも先生方がバーって見て緊張しちゃう。トキさん、はじめまして。はじめまして。大学はどうするの？あ、大学はもうやめます、やっぱりそういう、もう最終目標がアイドルだったり、そういう芸能の道に行くことの行くとこの学校なので、もう全然もしこっちで実ったらもうやめて飛んでいきますもうちゃんと親もお母さんもみんな、ね、知ってるので大丈夫です。大丈夫、私が受かったら、ね、頑張ります。ついめっちゃ似合う。わあ、しんのすけさん、ありがとうございます。嬉しいです。やったありがとうございます。ひろゆんさん、こんにちは。こんにちは、ありがとうございます。高めのツインテールしてくれると嬉しいなあ。高めのツインテール、ちょっと今日は低かったですね。じゃあまた今度別の機会の配信で高めのツインテールします。ごめんなさい、今日は低めのツインテールです。ちょっと私はここの位置がちょっと落ち着きますでも高めのツインテールもいいですよね。コウジさん、こんばんは。こんばんは。大津ゆんさん、こんばんは。大津ゆんさん、ヒョウ柄のとこちゃん、ありがとうございます。嬉しいです、ありがとうございます。あ、6時10分だ。じゃあチュアダンスの時間になりました。じゃあちょっとパッパッパってコメント今あるのを読んでチュアダンスしたいと思います。カージカKAZP 愛さん、頑張ってください、ありがとうございます。頑張ります。初見です、おはようございます。さあ今日の初見かなありがとうございます。どうもありがとうございます。こんばんは。はい、ありがとうございます。はい、レベルアップ、日々レベルアップしたいです。たてっちさよう側のたこちゃん、ありがとうございます。はい、安心安全です。よしさん、初見です、ありがとうございます。101番のいろはです。ほさん、こんばんは。おうつにゃんさん、ひょうがのたこちゃん、ありがとうございます。福岡市内緒です福岡県です。はい、SKE12 期さんに25番で出てた。あー、SKE12 期受
計させていただいて、41番でした。25は誰だろう41番のしーちゃんとしてやってました。大学生になってメイク上手くなった。メイクしなくてめっちゃ怖いけど、ミクさんありがとうございます。ちょっとなんかメイクの授業が多くなって、そこでちょっといろいろ学びました。まだ2回しかやってないけど、元気すぎさんこんばんは、こんばんは。そうなんかお化粧は実はあんまりしてないんですけど、なんか、顔が濃いからなんかすぐ濃く見えるんですよ。ちょっとすぐケバくなっちゃうからめっちゃやだでは暑い暑い、徳川二代目将軍言えますか。徳川家康家光徳川わかんないです。誰だろう、わかんない。芸能活動はしていたんですか。してないです。うん、素人です。でもお家で踊ってたりしてました。あ、でも全然違うか、芸能活動じゃないですね長友さんハートたくさんありがとうございます。ありがとうございます。ネオンさんこんばんは、こんばんは。クッキーモンスターさんこんばんは。しんいちさんこんばんは、こんばんは。いろんな芸能事務所さんとかアイドルさんのところからなんかスカウトもなんかさせてもらったんですけど、でもやっぱり私は48グループさんを目指しているので、48グループさんが大好きなので、うん、もうなんか事務所に入ったらなんかそもそもオーディションが受けれなくて、なんか私はずっと入ってないです。うん、やっぱり48グループさんに入りたい。そう、オーディション受けれないんですよ、入ったら。そう、あ、18時10分過ぎたよ。はい、ごめんなさい、ごめんなさいはい、41番でした。すぐします。ゆたかさんバラありがとうございます。いちさんハートありがとうございます。鈴木さんこんばんは。サボローさんこんばんは。悔いなく頑張ってください。はい、頑張ります。まさしさんこんばんは。かとまねさんこんばんは。じゃあ大変お待たせいたしました。チアダンス来ますか、お先に説明させていただきます。曲が流せなくて、はい、いろいろ著作権とかの問題で、なのでちょっと本当にシュールになっちゃうんですけど温かく見守ってくださったら嬉しいです。お願いします。本当に無音で踊ることになるのでちょっとシュールになっちゃいます。はい、ご了承お願いいたします。よし、じゃあカメラを動かしていきます。あと下とかに響いちゃうので、あんまりジャンプとかもできないです。すいません。おっさんのサムさん応援してありがとうございます。あおぱあおぱえびさん、あおばえびさん、あぱぶつかっちゃったあぱえびさん、ヨガのタコちゃんありがとうございます。おっさんのサムさん、ヨガのタコちゃんありがとうございます。軽くチアダンスします。移動しますね。ちょっと画面隠す。先に移動し、どうしよう。ちょっと画面隠します。タッキーさんこんばんは。よいしょよいしょ。ああ、おしょ。大丈夫かな。ここ。怖い怖い。どうかな、どうかな。大丈夫？大丈夫。おお。よしよしよし、少々お待ちください。よいしょ。よいしょ。もうちょっと上に。よいしょ。あ、もうちょっと下かな。こんばんは、こんばんは。はい、あ、はい、今回こそ頑張っていきたいと思います。108番のいろはです。はい、ありがとうございます。カーテンの柄かわいい、嬉しいですありがとうございます。こんばんはちょっと緊張するこんばんは。はい、間に合ってよかった。
った。あー、ありがとうございます。あー、ちょっとチアダンス、本当に音楽流せないので、無音なので、シュールなので、ちょっと温かい目でお願いします。ちょっと水分補給。軽くします本当に。あ、軽く、じゃあ軽、ちゃんと本気にします。ね、こんにちは。本当にちょっと音楽流せないから週になっちゃいます。でも野球の応援しないとね。あ、本当だ。ストレッチしてなかった。ストレッチ。屈伸。ストレッチしなきゃ。よいしょ。今やっても遅いか。今やっても遅いか。まだ大丈夫。まだ。あともう一個チアダンスの大会のやつします。ありがとうございます。嬉しいです。恥ずかしい。ありがとうございます。アニンコさん、お手紙ありがとうございます。キンさん、ハートありがとうございます。アニンコさん、音符ペンライトありがとうございます。ありがとうございます。今から映画見るのですぐ抜けます。あ、そうなんですね。映画いいな。映画楽しんでください。あ、じゃあ次のやつもします。よし、次はチアダンスの大会でやったやつです。これもシュールです。いきます。レッツゴーチア。ダンスダンスゴリラ。ちょっと
じで。次は足くじかなかったです。ナイスターン、おーありがとうございます。はい、オーディション前怪我しないでね。はい、気をつけます。ありがとうございます。はい、たくさんのコメントありがとうございます。ありがとうございます。何しようかな、もっとしたい。じゃあ、あれ、エッサエッサします。エッサエッサ。じゃあラスト、ラストエッサエッサです。なんか、エッサエッサって言ったら、エッサエッサって言ってください。ギリギリさん、兄弟のタコちゃんありがとうございます。で、もっともっとって言ったら、もっともっと、エッサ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 、あきあきほいほい、あきあきほいほい、もっともっと、もっともっともっと、タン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 、エッサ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 。なんかこれお願いします。じゃあ最後にエッサエッサ、どうだったか始まり、じゃあ一回練習をお願いします。あ、こんばんは。今からエッサエッサします。今から練習します。じゃんじゃんじゃん、エッサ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 、あげあげほいほい、あげあげほいほい、もっともっと、もっともっともっと、ダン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 みたいな感じで。そうです、ありがとうございます。あ、しきね、ありがとうございます。のみおさん、こんばんは。あ、たけど、ありがとうございます。たくさんありがとうございます。では、今からやります。ありがとうございます。なんだろう、ごめんなさい。ありがとうございます。おー、なーなぶさん、ひょうがんたくちいっぱいありがとうございます。嬉しいです。では、本番に、本番いきます。じゃんじゃんじゃん、エッサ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 、あげあげほいほい、あげあげほいほい、もっともっと、もっともっともっと、ダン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 、じゃんじゃんじゃん、エッサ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 、あげあげほいほい、あげあげほいほい、もっともっと、もっともっともっと、じゃんじゃんじゃん、かっとばせ、ひかじばん突破せんぞ、いろはー、ごどが悪い。なんじゃないかと、たくさん書き声ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、じゃあいつもの定位置に戻ります。ありがとうございます。よいしょ。そうですね、ちょっといつもの場所に移動します。よいしょ。ここかな。おー、よし。ここは光があるので、光が顔が光ってます。お水ちょっと取ってきます。いや、すごい久しぶりにやりました。あ、ただいまです。なんだぶさん、ひょうがんたくちゃん、たくさんありがとうございます。嬉しいです。ありがとうございます。あ、ありがとうございます。カットはせ、カットはせ、ありがとうございます。元気で可愛いチア最高でした。あ、こちらこそ見てください。ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいです。熱い。
のフェスたくさんありがとうございます。嬉しいです。またもう一回次の配信でまたチアダンスをします。もう一回見てくださると嬉しいです。また次は服も変えて髪型も変えようと思います。チアダンス20時から、そうですね、20時から、うわ何時にしよう、この2回目の配信時間の時します。多分間を取って21時ぐらいかな、21時から多分、まだ分かんないけどたくさん流れ星ありがとうございます。またするのでぜひまた見に来てください。ありがとうございます。今回の配信は19時まで、あと30分間よろしくお願いします。ありがとうございます。嬉しいです。ありがとうございます。汗ちゃんと拭いてね。はい、タオル落ちちゃった。すぐ赤くなっちゃうんですよ顔がすぐ赤くなっちゃう。もう恥ずかしい時とか、もう発表するときとかも恥ずかしくて顔真っ赤です。あと名前呼ばれたときとかじゃあここまでまでさんと言われたときにみたいなすぼわーってすごい赤くなっちゃう恥ずかしい。ありがとうございます。あ、まだ汗は出てない調べてみたら高校野球の応援のチアダンスだったので、あ、そうなんです。 SIS さん、はい、高校時に、はい、やってたやつです懐かしい。あと、あ、そっかあといろいろありました。チチャチャンチチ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 てててんてててたたたたんてててたたたたたうてて、なんかいろいろありますなんかこういう歌忘れたなんかありますね。うん、最強の時を感じ今一押しになりました。ひっくりさん嬉しいです。ありがとうございます。ご期待に応えられるようにもっともっと頑張っていきます。ありがとうございます。いくさん虹色の星たくさんありがとうございます。わかるの可愛い恥ずかしいです。こんにちは、こんばんは、こんばんは。チア間に合わなかった。タンタンタヌキさんこんばんは。どうしようかな、えどうしよう、ごめんなさい。20時から22時の間にもう一回するので、またその時にぜひぜひよろしくお願いします。じゃあまた最後にしようか、19時どうしよう時間との頃合いを見て、頑張ってくれたのでフォローしました。まさしさんありがとうございます。ひかちばのいろはって言います。そして高校の時にチアダンス部に入ってました。そのままハートへのルート踊ってほしかった。あ、ハートへのルートじゃない、夢へのルート、すいません、もっと勉強します。あれ見ました、今日リボンなんて似合わないのやつ、なんかポンポン片手に持ってね、やってた、可愛かったですもっと身長高いかと思ってた。よく高そうって言われるんですが、結構意外と、140、あ、140じゃないです、本当に156、154ぐらいです。なんか顔が濃いからそう高く見えるのだろうか。しんのすけさん星ありがとうございます。わたあめさんこんばんは。ちくわドーナツさんハートありがとうございます。ラッピーさんこんばんは、こんばんは。かわさんひょうがんのたこちゃんありがとうございます。いおこちゃんと一緒さんこんばんは、こんばんは。こうこさんこんばんは。 S
サちゃんで覚えそう。あ、エッサちゃんあ、まあ、全然エッサちゃんでも何でもいいのでどうぞ108番をよろしくお願いします。ありがとうございます。ティンさん星ありがとうございます。ちくわドーナツさんハートたくさんありがとうございます。ナーラブさん、ヒョウガンタコちゃん、たくさんありがとうございます。もう嬉しいです、ありがとうございます。動画審査もチアを送ったん。動画審査内緒です。ショウさん、ヒョウガのタコちゃん、ありがとうございます。でもお印象のことは言っちゃいけないので内緒です。赤くなるのは待って、あ、たくさんのメンライトありがとうございます。ダメダメメンライトありがとうございます。うん、赤くなるのは間違いなくチャームポイントです、うん、ありがとう。そうかな、チャームポイントになったらいいんだけどお優しい、ありがとうございます。エッサ、エッサはいいアピールになったね。あ、よかったです、いいアピールになってたのよかったです。はい、エッサ、エッサ108番いろはです。トトロンさん、こんばんは。十年ジェットさん、こんばんは。可愛すぎてフォローしました。りっくんさん、フォローありがとうございます、嬉しいです。こんばんは。ノーさんさん、こんばんは。ビーフハートさん、マスオさん、こんばんは。20時か楽しみに見ますね。パンパンタネキさん、ありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。うん、多分チアダンスは21時くらいになるかな。多分21時くらいかな。はい、いろはちゃんはカラコン使っているの。カラコンなんか、うん、なんか目が悪いので一応コンタクトは使ってます。うん、初日は普通のカラコンで、たまに、あ、普通のコンタクトでたまにカラコンします。うん、頑張れ頑張れ、いろはありがとうございます。こんばんは、こんばんは。塩マヨさん、こんばんは。ソーサー SORNW ウォッチャーさん、ウォッチャーさん、こんばんは。ソーチャーさん塩マヨさん、ヒョウガンタコちゃん、ありがとうございます。だいぶイメージ変わりました。わあ、本当ですかいい方に変わってたらいいなうん、チアダンス似合ってる。わあ、嬉しいです、ありがとうございます。あ、ポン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 、よいしょ、ありがとうございます。塩萌さん、たくさんの小判ありがとうございます。今前のオール配信も見てきたけど、きっと NMB さんも似合ってると思うよ。鈴木さん、ありがとうございます。はい、 NMB48 さんにもっと似合うなるように、もっともっともっと頑張っていきますやっぱお笑いのツッコミとかボケとかも頑張っていきたいです。ほんまそれなんでやねん。渡辺さん、お疲れ様です。タイツボさん、こんばんは、こんばんは。ガワさん、ペンライトたくさんありがとうございます。渡辺さん、100キロありがとうございます。はい、うん、NFB さんにも中やっていた声だよね。はい、いる、うんうんうん、いる、いる、いる、いますね。うん、松岡さくらさんかな、松岡さくらさん、うん、チアダンスやっていたみたいで、私はまだまだですが、はいちょっと高校の時にやってたので、うん、高校の時にちょこっとだけこんばんは、ロバさん、こんばんは。ナーラブさん、たくさんのヒョウガのタコちゃん、ありがとうございます。本当にありがとうございます、嬉しいです、ありがとうございます。ジュンナさん、こんばんは、こんばんは。メガネイドハちゃんも見てみたいなメガネの私ちょっと私のメガネ、そう、めっちゃ度数っていうのかな、度数がめっちゃ強くて、でそのせいでもう目がキュッてちっちゃくなってて、もう恥ずかしい、メガネ
縦メガネならまたいつか。縦メガネ、縦メガネ、お姉ちゃんが持ってるような気がします。縦メガネ、お姉ちゃんがよくいろんなの持ってる。帽子とかも、ね、いろいろねある。また今度します。ナーラブさん、ヒョウ側のタコちゃん、ありがとうございます。オーディションでは後ろのワンちゃんの名前公開もダメですか？あ、どんなんだろう。え、公開しちゃった、公開しちゃった多分大丈夫だと思います。チャムちゃんって言います。茶色くてムクムクしてるのにチャムちゃんです。うん、え、ダメなのか。でも大丈夫、大丈夫こんばんは、まふみさん、こんばんは。ゆか一番のいろはです。ありがとうございます、ありがとうございます。あとだいぶ落ち着いてきました、だいぶあれまだ赤い。次は何の髪型にしようかな。やっぱポニーテール、ポニーテールよいしょ、うん、いや半袖がちょうどいいですねこの季節、うん、ちょうどいい。ここに一応白のリボンつけてて、毛量が多いな。こんばんは、はい、好きなドリンク何？ありがとうございます。好きなドリンク、うーん、毎日牛乳飲んでます。牛乳、あとはいちごミルクと、うん、いちごミルクは本当にちっちゃい時、ちっちゃい時から好きで、うん、3年の時からいちごミルクちょっと飲んでました。あとカルピスも好きです。あとは基本的にずっと水飲んでるから、ね、水、そうですね、ジュースは抹茶、抹茶とかお茶、お茶も好きです。水も好きですそう、炭酸がちょっと苦手で飲めなくて、でも克服しようと思って今頑張ってちょこちょこ炭酸飲む練習してます。ちょこちょこ頑張って飲んでます、うん、炭酸ごくごく飲めるようになりたいです。ラムネ早飲み大会とか、ね、うん、絶対1位は無理だ。なんであんなに早く炭酸飲めるんですか本当に。え、ここ苦しくないですか。うーってもう無理だ炭酸きつくなっちゃう、もう、もうちょっと慣れるように頑張りたいですね。しんのすけさん、かわいい、ありがとうございます。どこかでハーフツインとか、どう、わ、ハーフツインいいですね。ハーフツインしたいです。また今度の配信にしますね。ハーフツイン2日目だったっけな、の配信で行ったことしました。でもハーフツインの髪型好きなので渡します。リクエストありがとうございます。ストレートっぽいアイドル前髪とか見てみたい。なるほど、ストレート、まっすぐ、それはもう前髪を切らなきゃできない、切らない、でも怖いな、怖いなで、まっすぐして、うん、ね、難しい前髪作るのもう学校とか終わってる時はもう前髪がなくてもう前髪がすぐどこかに行っちゃう、うん、そう、前髪を固めようかなと思ったけど、なんか固めたら落とすのが大変で、シャンプーとかが結構大変で、うん、もう硬いからずっと前髪を、うん、高校の時は固めてたけど最近はずっと固めてないです、うん、チアの後に入ってきた人はなんでこの子汗かいてるのかなって思っているかも。あ、恥ずかしい、ただの汗かきだ汗かきなんですけどね、うん、恥ずかしい。さっきチアをしてたんです、うん、なのでちょっと暑いです。また配信
めっちゃチアダンスするので、今日の今日今の配信は19時で一旦切らせていただくんですけど、こうご飯を食べてまた20時か22時配信します。そして21時ぐらいにまたチアダンスできたらいいなと思います。よろしくお願いします。博多の人の甘おいちごミルク買ってもらった、甘おいちごミルク買ってもらってないです。ノーマルの博多の人なら食べたことあるけど、食べて買ってもらってないです。お母さんお母さん買ってもらおう。え、美味しそう。いちごミルク味できて出たんですか。いいな、絶対美味しい。エナジードリンク飲むことある？エナジードリンクなかなか飲まないですね。もうモンスターとか学校で配られたりされたんですけど、なんかもうモンスターもやっぱり炭酸だから、もう炭酸が飲めなくて飲めなくてね、飲めなかった。あ、エナジードリンクか分かんないけど R1 とかは好きです。ヨーグルト、飲むヨーグルトみたいな。あ、そうだ、好きな飲み物、飲むヨーグルトも大好きです。うん、めっちゃ美味しい、飲むヨーグルト。私それも飲むヨーグルトのいちご味が好きでいちごが好きで、うん。こんばんは、ナースフライトさん、こんばんは、こんばんは。うん、この前お友達とお出かけした時も、うん、いちごのいちご大福じゃなくて、なんか大福いちご、大福いちごみたいな感じのが刺さってるやつがあって、そうたくさんの味ありがとうございます。こう食べ歩きもできるようになってました。なんかいちご大福だったら結構食べづらいくて口の周りに粉とかがついちゃうけど、この棒だったら一口サイズなので、わあすごい考え、よく考えたなと思いました。それもついつい買っちゃった。とても美味しかったです。やっぱいちご美味しい。塩マヨさん、こばん、ありがとうございます。お疲れ様でした。こちらこそお疲れ様です、ありがとうございます。ギリギリみやちゃんさん、こんばんは。チキンです。ワンワンさん、ワンワンさん、ありがとうございます。101番のいろはって言います。そして高校の時にチアダンスをしていました。で21時くらいからまたチアダンスするのでぜひ見てください。え、ラッキーセブン、あー、7位、ありがとうございます。嬉しい、ラッキーセブンだ。何かいいことがありそう。本当に皆さんありがとうございます。もうなんとお礼を言ったらいいか。ラッキーセブン、ありがとうございます。頑張ります。もう絶対に応えられるように精一杯頑張っていきます。こんばんは、キングローさん、こんばんは。博多弁話せる？はい、話せるよ、話せるよ話せる、うん。じゃあちょっと崩していきます。言葉崩、ああ、ありがとうございます。うん、なんかどうしても敬語使っちゃって博多弁がなかなか出ないから、ちょっとうん頑張る博多弁もっと出るように頑張る。キャプテンパンダさん、ちら、こんばんは。アリンコさん、ハート、ありがとうございます。うん、ナーラブさん、タコちゃんの、タコちゃん、ヒョウガンタコちゃん、たくさんありがとうございます。うん、なかなかね、敬語でずっと話してたらなかなか博多弁が出な、出なんちゃんね。うん、出なんちゃん、本当に難しい。うん、ちくわドーナツさん、虹色の味、ありがとうございます。博多の人、やめちゃ味もあるよね。やめちゃ、ノーマルしか食べたことないです。ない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 です。え、そうなんだ、美味しそう、食べたい食べたいナナブさん、虹色の星、たくさんありがとうございます。嬉しいです、流れ星タンタンさん、こんばんは。ワッシーさん、ミキミキさん、こんばんは。今帰宅しました。あー、おかえりなさい。21時からまたチアダンスをします。21時からチアダンスをするのでぜひ見てください。
どこ住み？福岡住みです。福岡県出身。なかなか博多弁が出なくて悩んでいる福岡県出身ですいつもは出るんですけど、こうお友達とかお母さんと会話するときは。でも配信となると出なくて出なくて悩んでいますなんで？なんで？なんちゅうさんこんばんは。こんばんは。はい、こんばんは。土踏みさんこんばんは。川さんペンライトありがとうございます。川さんありがとうございます。後ろの8の上の最初、ハンバーガーチェーンかと思った。あ、これですかよくあそことね、ハンバーガーのね美味しいところと間違われるんですけど、これはうさ耳です。うさ耳いや似てますよね。私も思ってきました最近。僕にとっての明日の公演キャンセル待ち当たった。番号いいか入れそう。あ、ありがとうございます。おめでとうございます。Nシップ公演かな。うらやましい。明日の公演いいな楽しんでください。いいな、すごいすごいな。いいな、公演見に行きたい、うん、すごいまもねさん初見です。ありがとうございます。はい、じゃあ今から敬語禁止で、はい、頑張ります。敬語禁止頑張る、頑張るよ。 NFB 入ったらマックじゃなくてマクドやね。あ、そうなんだ。マックじゃなくてマクド。あ、なんか友達が北九州で、北九州の子もマクドって言ってた気がする気がするな。うん、頑張る頑張る。おうつにゃんさん、ひょうがんのたこありがとうございます。こういうお礼は敬語でさせてくださいゆくさん、虹色の星ありがとうございます。両親も福岡の、あ、両親も九州出身。はい、あ、うん、両親とも九州、福岡出身だよ。うん、です。で、難しい。大丈夫、友達と話すときみたいにね。友達と話すときみたいに、両方とも九州出身なの。うん、そうだよ、九州出身なの。お父さんお母さんも福岡県出身なの。うん、いろはちゃんこんばんは。カムカバーさんこんばんは。控え一番のいろはです。前も明日の N 公演入る。うらやましい。いいな、いいな、楽しんでく、楽しんでください。いいな。ゴールデンウィークの予定は決まってる。ゴールデンウィークはまだ決まってないかな。うん、何しようかな、ゴールデンウィーク。なんか大学なんかゴールデンウィーク長いって聞いたけど、私のところ全然ない。全然4連休3連休、めっちゃ短いの。他のところ1週間休みとかなのに、私のとこ3個4連休だよ。もうひどくないもうちょっと休みが欲しい。うん、明日のミニシップ公演は浴衣で出よう。わー、いいな。そっか、チーム N ですもんね。いいな、私の代わりにたくさん目に焼き付けてきてください。うらやましい。HKT48 さんの劇場公演見に行かれたりしてたの。高校大学忙しくできそうになさそうな気もするけど、生きてない。でも HKT48 さんの天使はここにいる公演を YouTube で見て、あれ見ました。 HKT48 さんが NMB48 さんのリボンなんて似合わない踊ってるのを見ました、今日。うん、だよ、うん、めっちゃ可愛かった、めっちゃ可愛かった。うん、はるさんこんばんは。こんばんは、ね、もう私もそこのステージに立てるように頑張るけん、みんなも応援よろしくお願いします。よろしくね。難しい、食べ口難しい。1週間お休みやったら海外どこに行きたい。海外、どこだろう。
なんか韓国が好きで、去年1回行って、今年も1回行ったりで、でも中国も最近気になってて、中国に行きたい。海外もどこにでも行きたいですね。うん、どこにでも行きたい。もう飛び出したい、いろいろ飛び出したい泳いどうみたい、海を泳いで行っちゃうよあれは、うん、アメリカとかも楽しそう。アメリカのハロウィンをしてみたくて、めっちゃ楽しそう。うん、アメリカの、アメリカ、中国、香港、そこら辺行きたいですね。うん、こんばんは、カンパパさん、こんばんは、マルガーさん、こんばんは、こんばんは、ヒカチュアニナです、よろしくお願いします。ユカタン出るから明日の犬公園投げました。はぁ、あ、本当に楽しんでください。福岡のおすすめスポットとか食べ物教えて。はい、福岡のおすすめスポット、福岡のおすすめスポット、じゃあじゃん、いいですね、福岡のおすすめスポットというか、ちょっと食べ物になるんですが、まずはあ、じゃあスポットはやっぱ太宰府天満宮というところがおすすめです。太宰府天満宮は学問の神様で、あと食べ歩きができる道があります。うん、両須港の肉まん、太宰府天満宮の参道にある肉まん屋さんがあるんです。ヨースコの肉まんっていうでっかい肉まんが、いや551もめっちゃ美味しいんだけど、ヨースコの肉まんもめっちゃ美味しいです美味しい、食べてみてください。そしてやっぱり夢がえ餅も美味しいです。うん、あとはむっちゃんまんじゅうとか、天ぷらの冷やを、そして山本のハンバーグいろいろあります。いろいろ福岡美味しいものあるけん、うん、遊びに来て FJB さん、こんばんは、こんばんは、108の井戸さんです、よろしくお願いします。アメリカも中国も1週間じゃ見て回れないね。本当だ、1週間じゃ足りないもっとたくさん休み取らなきゃ。アメリカだったら、もう行くだけですごい時間かかりそう。1日とかかかるんかな、うん、韓国は東京より近くて、韓国はもう1時間ぐらい着いた。うん韓国1時間ぐらいで着いた。うん、うん、やっぱアメリカは太平洋を乗り越えていかないといけないからね、遠い1時間ぐらいで着いたっちゃうけどね、やっぱりね、遠い。アメリカ、中国もね、遠いかな。うん、韓国は行きやすいので、ね、いいですとても素晴らしいところです。瀬戸内のミニマノンさん、こんばんは、こんばんは、ミドアです。高校生、あー高校生、もう2ヶ月前に卒業しました。今は大学1年生です。大学1年生、まだ実感ない大学1年生です。こんばんは、ロンサーボーイ、ロンリーボーイさん、こんばんは、コマイヌさん、こんばんは。ここも熊本から配信見てます。わー熊本からありがとうございます。同じ九州、とても嬉しい、熊本、熊本ね、熊本。あ、この前友達となんか遊び、授業でなんかチーム分けをして、それで私たちのチームの名前何にしようって言った時に、なんかなぜか熊本が浮かんできて、熊本チームっていう名前でした、そういえばこんばんは、初めての海外旅行は何歳？あ、初めての海外旅行は何歳なんだ、うん、5年前ぐらいかな、18、13、12、
中小小6だったかな、あ小6だった気がする、小6小学6年生12歳で韓国行った、韓国行きました、プサンに行きました、それは船で行きました。なんかお姉ちゃんがなんか韓国の船を当ててなんか検証で、それで行きました。お姉ちゃんすごい運の持ち主、うん、そうなの、めっちゃ韓国行きやすいけんめっちゃいいよね、うん、なんなら東京に近い、国内より近い、いつか NMB さんにチャレンジしてくれて嬉しい、あ、はい、こちらこそありがとうございます。108番いろはとして生まれ変わりました、NMB48 さんに受かるように、絶対受かるように頑張ります、よろしくお願いします。また会えると思ってなかったから幸せすぎるよ、はあ、ありがとうございます。長野さんありがとうございます、お久しぶりです、こんばんは。ダスビターニュさんこんばんは、こんばんは、うん、こんばんは。マータローさんこんばんは、よいしょ、ちょっと片言になっちゃった、いろいろよしこの肉まんの中身も美味しいの、あ、よしこ、あ、そうですそうです、よしこ中身も美味しいです。551みたいになんかその肉、あ、肉まんじゃないわ、え、ね、そう肉まんちょっと熱さの中にそれニンニク、ニンニク、なんかそんなニンニクが強い感じではないかな、ないけどめっちゃ大きくてジューシーでめっちゃ美味しいです、ぜひ食べてください、いや本当に大きいんです、うん、551は多分こんぐらいで、ヨシコはこんぐらいです、うん、今の配信は一旦19時で切らせていただくので、あと2分で切らせていただきます。次の配信は20時から22時、そして21時ぐらいからチアダンスをします、ぜひ見に来てください。そして団長読みをさせていただきます。鳥も美味しいよね、はい美味しいです、母さんハートありがとうございます、はい、博多の人知らなかった、博多の人っていうお菓子めっちゃ美味しいんですよ、食べてみてください。中国地方は近いやろ、あ、中国地方は近いですねありがとうございます、うんうん、どこ、あー、博多弁タイム、はい頑張ります。よし、では壇上読みさせていただきます。本日もありがとうございます。13位の滝さんありがとうございます。12位の塩まよさんありがとうございます。11位のけんさんありがとうございます。10位のおっさんとサムさんありがとうございます。9位のちくわドーナツさんありがとうございます。8位のガバさんありがとうございます。7位のマサダリーさんありがとうございます。6位のオーツーニャンさんありがとうございます。5位のアーバーエーピーさん、アーバーエーピーさんありがとうございます。4位のジョーさんありがとうございます。そして次は20時からの配信です、見に来てくださいね、チアダンスもするのでぜひぜひ来てくださいいつでも待ってます、いつもありがとうございます本当に。しんのすけさん、りくさん、なーらおさん、ありがとうございます。よいしょ、あ、ちょっとあが、あ、よいしょ、あ、7時になっちゃった続いて3位のしんのすけさん、あ、あれ順位も変わってる、順位が変わりました、あれありがとうございます本当に皆さん、あれれれれ、よいしょ、翔さんありがとうございます本当に。では3位の翔さんありがとうございます。2位のリクさんありがとうございます。1位のナーラブさんありがとうございます。
次はまた22時から配信再開です。20時から8時から再開です。またチアダンスします。見に来てください。ありがとうございました。ご飯食べてきます。ありがとうございました。バイバイ。また見に来てね。待っとうけん。ありがとう。私も楽しかったです。バイバイ。ありがとうございます。20時からまた会いましょう。